まいにしてやるぜ。帝国の部を大陸に示さねばならん。こんなことならもっと力をつけておけば。雷よ。
撃を撃てなかった。ついに私とリアナだけになってしまいましたね。しかしここで諦めればアルハザードが解放されてしまいます。わかりました。私もできる限り力を尽くします。を癒したまえ。
傷を癒したまえ。